サラエボ事件とは何か。事件の発生背景。サラエボ事件は1914年に起き、第一次世界大戦の引き金となりました。この事件は、ただの暗殺事件ではなく、ヨーロッパ全体の複雑な政治状況の中で起こったのです。当時、ヨーロッパでは民族主義が高まり、大国間の緊張が激化していました。特にオーストリア・ハンガリー帝国とセルビア間の対立は、この事件の背景に深く関わっています。フランツ・フェルディナンド大公がサラエボを訪問した1914年6月28日はセルビア人にとっての重要な記念日であり、その日に暗殺が行われたことは民族主義的な感情を刺激することになりました。したがって、サラエボ事件は単なる個人的な暗殺よりも大きな政治的民族主義的な意味を持っていたのです。当日の出来事の流れ。サラエボ事件の当日、フランツ・フェルディナンド大公とその妻は、セルビアの青年ゲブリロ・プリンチプによって暗殺されました。この日は、オーストリア・ハンガリー帝国の支配下にあったボスニアの首都サラエボでの公式訪問でした。訪問は、帝国の統制を示すとともに、地元民への圧力をかける意図がありました。大公夫妻の乗った車列がサラエボの市街地を通過しているとき、セルビアの民族主義者による暗殺計画が実行され、彼らは銃弾に倒れました。この事件は世界中に衝撃を与え、後の大戦へとつながる一連の外交的な動きを加速させたのです。主要な登場人物と彼らの役割。この事件には、フランツ・フェルディナンド大公、ゲブリロ・プリンチプ、オーストリア・ハンガリー帝国の政治家、セルビアの民族主義者など、重要な役割を果たした人物が多数関わっています。フランツ・フェルディナンドは、帝国の後継者であり、プリンチプはセルビアの秘密組織プロテ党のメンバーでした。両者の遭遇は歴史の大きな転換点をもたらしました。また、オーストリア・ハンガリー帝国の政治家たちは事件後の対応で硬化した立場を取り、セルビアへの圧力を強めました。これが戦争への道を急速に進めることになります。サラエボ事件は、これらの主要人物の行動と決断によって、歴史の流れを大きく変えることになったのです。事件が第一次世界大戦を引き起こしたヨーロッパの緊張状態と同盟体系。サラエボ事件はヨーロッパ全体の緊張状態と複雑な同盟体系の中で起こり、第一次世界大戦の引き金となりました。19世紀末から20世紀初頭にかけて、列強国は互いに同盟を結び、軍備を拡大し続けました。これにより、地域紛争が大規模な戦争に発展するリスクが高まっていました。オーストリア・ハンガリー帝国とドイツ帝国は同盟を結んでおり、セルビアはロシアと密接な関係にありました。サラエボ事件後、オーストリア・ハンガリー帝国がセルビアに厳しい要求を突きつけたとき、これらの同盟は連鎖的な反応を引き起こしました。そのため、サラエボ事件は局地的な紛争を超えて、全ヨーロッパを巻き込む戦争へと導く触媒となったのです。サラエボ事件が引き金となったプロセス。サラエボ事件が第一次世界大戦の直接的な引き金となったのは、これがオーストリア・ハンガリー帝国とセルビア間の軍事衝突を引き起こし、その後全ヨーロッパに波及したからです。事件直後、オーストリア・ハンガリー帝国はセルビアに対し、厳しい最後通告を突きつけました。セルビアがこの要求を完全には受け入れなかったため、帝国はセルビアに宣戦布告しました。この宣戦布告は、ロシアがセルビアを支援する形で介入し、続いてドイツ、フランス、英国など他の列強が次々と戦争に巻き込まれる結果を招きました。サラエボ事件は、すでに緊張状態にあったヨーロッパの政治情勢に火をつけ、大規模な戦争へと発展させたのです。大国間の政治的野心と対立。サラエボ事件が第一次世界大戦を引き起こす要因となった背景には、ヨーロッパの大国間の政治的野心と対立がありました。各国は経済的、軍事的な優位を確保しようとし、領土拡大や影響力の拡大を図っていました。この過程で、彼らはしばしば対立し、互いに緊張関係を高めていきました。ドイツの台頭は、英国やフランスといった既存の列強との間に緊張を生み出しました。また、バルカン地域ではオーストリア・ハンガリー帝国とロシアがそれぞれの影響力を拡大しようとし、セルビアをめぐって対立していました。このような大国間の緊張と競争がサラエボ事件を通じて一気に爆発し、最終的には第一次世界大戦へと発展したのです。サラエボ事件の影響と結果。
直接的な結果と戦争への道。サラエボ事件は、直接的に第一次世界大戦への道を開いた重大な出来事でした。この事件によってオーストリア・ハンガリー帝国とセルビア間の緊張が最高潮に達し、戦争への道が確実なものとなりました。オーストリア・ハンガリー帝国のセルビアに対する宣戦布告は、他の大国を巻き込む形で連鎖反応を引き起こしました。この事件が起きた後、ロシアはセルビアを支持し、これに対抗して、ドイツはオーストリア・ハンガリー帝国を支援しました。その結果、ヨーロッパ全体が戦争に巻き込まれることになりました。サラエボ事件は、一連の外交的なやり取りと軍事的な動きを加速させ、第一次世界大戦の開戦へとつながったのです。事件が後世の歴史に与えた影響。サラエボ事件は、後世の歴史においても大きな影響を与え続けています。この事件は、国際政治における同盟体系の危険性や地域的な紛争が全世界的な戦争に発展する可能性を示す歴史的な事例としてしばしば引用されます。第一次世界大戦の経験は、その後の国際関係の形成に大きな影響を与え、国際連盟や国際連合の設立につながる思想的な基盤を築きました。サラエボ事件とその後の世界大戦は、国際関係の理解と歴史的な教訓の重要性を我々に示しています。サラエボと現代の歴史認識。現代においても、サラエボ事件は多くの議論を呼ぶトピックであり、その認識は時代とともに進化しています。当時の事件とそれに続く戦争の評価は、新しい研究や解釈によって常に更新されており、現代の政治的、社会的な文脈においても重要な意味を持ち続けています。例えば、サラエボでの暗殺は民族主義やテロリズムの初期の形態として分析されることがあり、現代の国際テロとの類似点が指摘されることもあります。サラエボ事件は、歴史的な事実を超えて、現代社会においても理解と解釈を深めるための重要なキーポイントであると言えるでしょう。サラエボ事件の神話と真実、事件にまつわる誤解と事実。サラエボ事件には誤解されがちな点が多く、事実関係の確認が重要です。多くの人がこの事件を単純な暗殺事件とみなすことがありますが、実際にはより複雑な背景と意図がありました。一部では、プロパガンダによる情報の歪曲も見られます。例えば、暗殺者ゲブリロ・プリンチプが単独行動者とされることがありますが、彼は実際にはより大きな組織の一部であり、暗殺はより広範な政治的目的をもって計画されました。サラエボ事件に関する誤解を解くことは、その後の歴史の流れを正しく理解する上で不可欠です。フランツ・フェルディナンドとその遺産。フランツ・フェルディナンド大公は、サラエボ事件だけでなく、その死が後世に与えた影響においても重要な人物です。大公の死は直接的に第一次世界大戦の引き金となりましたが、彼の政治的立場や改革のビジョンがどのような未来をもたらしたかについても考える必要があります。フランツ・フェルディナンドはオーストリア・ハンガリー帝国内での改革を推進し、多民族国家の統合を図る計画を持っていました。彼の死により、これらの構想は未遂に終わりました。そのため、彼の遺産は歴史の何があったかだけでなく、何が起こり得たかの観点からも評価されるべきです。歴史の教訓とサラエボの記憶。サラエボ事件は、歴史から学ぶべき重要な教訓を私たちに提供しています。この事件とその結果は、国際政治における緊張のエスカレーションが、どのように予期せぬ大災害を引き起こす可能性があるかを示しています。サラエボの記憶は、民族主義、テロリズム、国際関係の複雑さなど、今日の世界でも非常に関連性の高いテーマに光を当てています。したがって、サラエボ事件を通じて、過去の出来事が現代の問題解決や平和構築のための洞察を提供することができるのです。サラエボ事件の文化的遺産。文学と芸術におけるサラエボ。サラエボ事件は、文学と芸術の世界においても深い足跡を残しています。この事件とそれが引き起こした歴史的変化は、多くの作家や芸術家にインスピレーションを与え、様々な作品で表現されてきました。例えば、詩や小説、絵画では、サラエボ事件の悲劇性や、その歴史的意義が描かれています。これらの作品は、当時の情勢を反映し、後世にその記憶を伝える役割を果たしています。
サラエボに関連する文学と芸術は、歴史的な出来事を超えた感情や思想を表現する手段として大きな価値を持っています。映画とドキュメンタリーで描かれたサラエボ。映画やドキュメンタリーは、サラエボ事件を世界中の人々に理解させる強力な手段です。これらのメディアは、視覚的に事件を再現し、当時の状況や人々の感情をリアルに伝えることができます。多くの映画やドキュメンタリーが、事件の詳細、背景、影響を深く掘り下げており、見る者に歴史の教訓を教えています。これらの作品を通じて、サラエボ事件はただの歴史的事実ではなく、現代に生きる私たちにとっても意味を持つ生きた歴史として捉えられています。サラエボを訪れる歴史の現場を体験する。サラエボを訪れることは、この歴史的事件をより深く理解し、その意味を体験する機会を提供します。サラエボの街そのものが、サラエボ事件やその後の歴史の生き証人となっており、多くの記念碑や博物館がその記憶を保持しています。訪問者は、事件が起きた場所を直接訪れることで、歴史の現場の雰囲気を感じ取り、当時の出来事に思いを馳せることができます。サラエボを訪れる経験は、歴史を学ぶ上で非常に貴重なものであり、事件の重要性と影響を個人的なレベルで理解する手助けとなります。